参政党といえば創立メンバーの和也氏。抜けたばかりの党首は触れることが少なかったですが、参政党が高騰となり話題が増したこともあるのか、批判の言葉も増してきたように思います。2022年最後の GX の生放送でかなり踏み込んだ発言がありました。12月28日前半、和也の意味深な話、2022年の出来事、ポスト岸田エトセトラ、こちらの話の内容をテキストを流しています。松田さんの話を本人以外理解していないと評していますが、和也氏も理解していないんでしょうね。私も何度か動画での説明を見ましたが、 100% 理解できた自信は全くないので、ここは共感しました。また和田さんが以前話題になったジュピターコインの件を挙げておられました。 SNS 時代の寵児参政党統制拡大の裏で松田学代表が訴えられていた投資詐欺訴訟、このような疑惑があり、松田さんは過去に否定されていました。お知らせ一部ネット等でジュピター行為に関する私についての事実に基づかない発信がなされ、先般は選挙活動への妨害まで受けました。これらは名誉毀損にあたるものであり、強く抗議いたします。ここに事実関係をお伝えいたします、とのことでした。疑惑が上がり、本人は強く否定しています。集団訴訟を受けているとのことで、現時点では判断がつかない案件かなと個人的には当時考えていましたが、和也氏疑惑として追及されるんじゃないかなと。私、ジュピターコインからいっぱいお金をもらってた報告書が上がっているということでした。疑惑で追及するのって和也氏の言う陰謀論者そのものじゃないと突っ込みたくなりましたが、松田氏と一緒に活動していた和也氏は報道以上の情報をお持ちでしょうし、何か確信があるのかもしれませんね。ケンカー君は年齢詐称疑惑があるから追及されるべきだね。また一つお利口さんになったな。チャンネル登録お願いします。明日から本気出すから大丈夫。